さん、アメリカのサンドマン、桜井さんがジャングルジムの上で高見沢さんにサンドマンってどういう意味、砂男って変だよなと言ったエピソードが大好きです。サンドマンね、これだ。なんかね、あのライブハウス時代にやってたんだよ、アメリカのカバーね。トモコさん、 Take it easy のイントロから A メロ、 1, 2, 3, 4これは桜井さん歌ってましたね、はい。サモさんはスティーブ・ハウのムード・フォア・デイ、うわ渋いの来ましたね。これだ。このやつ。イエスのスティーブ・ハウさんがね、スティーブ・ハウさんは生ギター得意なんですよね、どっちかっつうとね。石神井公園、ミミリーヌさんは、ビージーズのファーストオブメイの方がいいかもしれません。なるほど、メロディーフェアでもどっちでもいいですね。メロディーフェアだと the girl is the crying face、 あ同じキーだ。ファーストオブメイは When I was small and Christmas trees were tallBut now that used to play. Don't ask me why. The time has passed us by. これ桜井さんが得意でしたね。本当にね、うまかったですよ。高校の時桜井この歌をいつもリクエストしたら歌ってっつって。宇佐亀さんは、ニール・ヤングのハート・オブ・ゴールド。あ。ハーモニカ持ってきてないんだ。ヤングのあの歌詞カードすごかったよね、筆記体であの書いてるの、へったくそな字なんだ。D45 のギターを持つとね、必ずこれをイントロ弾くね、俺は。これでたあの試し弾きっていうかさ、確かめるんですよ。ああ今日は違うよ、今日はね00の18ですから、全く同じマーチンでも正反対の性質を持つマホガニーのちっちゃいやつだからね。ミーミさんは朝日の当たる家、ベンチャーズもやってたね、これバンバーンバンバーンって、あのインストで。モニカさんはスプートニクスのジョニーギター、渋いね、ジャニーギターって言ってたな。これだ、知らないでしょ。
しれないね。ここからな。これでリズムギターが入ってくるね。知らないか。あのジャニーギターってもともとなんかスタンダードナンバーみたいだね。それをあのスプートリクスがアレンジして、はい、京都の天味バーズのミスタータンブリンマン。タンブリンも分かるんですよ歌詞は。あとはニャニャニャだね。ビートルズもの、ビートルズものはじゃあね、ネリキリさんは I feel fine。できるだけ長くお願いしますって書いてあったね。はい、次。ビートルズの夢の人。12弦だ。ニャニャニャだねこれはね。バンバンさんはすげえいっぱい来てるな。ホワイトアルバム特集、ブラックバード、ブラックバード多いね結構。あとはマザーネチャーさん。感じですか。いっぱい書いてあったもんねこれね。トートさんはミッシェル。ミッシェルはソロですなこれは。改めてね、すごい。ピッピさん、アイルフォロゾさん。One day you'll look to see I'm gone.
But the morning rain, so I follow the sun。 ビートルズばっかになっちゃったかな。洋物、和物行ってみる。和物、はい、これは鈴リンリンさんは、ビートルズはもう聞かない、ビートルズはもう聞かないなんて君は言ってたね。ボーカルさん、吸えないタバコに火をつけて涙もこぼさずに、はい、次へ。千葉県のカツラ、悲しくてやりきれないか、陽水さんの東へ西へ、どっち、東へ西へ行っとく。すれば夜中に眠れないのはどういう、すごい歌詞ですよね。大体眠れないですよね。昼にしたから寝れないんだろうっていう逆の三枚焼けたか、ひろみさん。あれ、誰か難しさか、あれ忘れちゃった歌詞。三枚焼けたか、いきな親父の声のする、そこだけでもいいよね。三枚焼けたからけどもね。湯豆腐ちゃん旅の宿、浴衣の君はすすきのかんざし、厚かとくりの首つまんで、もう一杯いかがなんて妙に色っぽいね。うい、次はね、通り物さん、帰らざる日々。何か話さなきゃいけないわ、分かっているけれど、新平さんよりでって書いてあるな。目の前は楽しい日々がぐるぐる回るだけ、バイバイバイ。いい、次や、アッコさんは朝のブティック。朝のブティックを知っているかい、星くずや虹を加藤さんね。手遊歌団、手遊歌団、いい、面白いね。手遊歌団、ハッピーエンドの空色のクレヨン。空色のクレヨンで君を描いたんです、そららろいろろろろろろだよね。え、暗い部屋はちょっときついだろうな、これな。今チューニングがまんまだからな。ねえ、ピッピさんがすみませんね。ミンミンさんは、お寂し山。ああ、あれは、なんだっけ、お寂し山は。だよね。ムーミン？こんなやつでしょ、お寂しい山。ほんと寂しいよね。はい、マギーメイの二人暮らし、族二人暮らし、トシさん、トシタンさん。族ってどっちだっけ。もしも僕がお金持ちならの方、君に素敵なだったかな。族二人暮らし、こっちか。ののい遠い町から
っちの方だっけ、族の方は。族2人暮らしと普通の2人暮らしとあんだよね。テラリラ。はい、次は、こちらサイモンとガファンクル行ってみますか。すっとこーずのひらりか、4月になればかるじゃん。今日持ってきたらこの00の18はサイモンとガファンクルにはぴったりですよ。59番街橋の歌も結構いろんな人から来てるね。何がぴったりかっつうと、このマホガニーのね、木がサイモンとガファンクルぴったり。練り切りさんはソングフォーディアスキン、他にもね、あ、59番街橋ハッピーさんとか、これもそうだ、プルさんとか、あ、結構やっぱ人気あんだね、59番街はね。オールドフレンド、タカちゃんさん、オールドフレンド、サトンデパークベンチャイボクウィンズ、ニュースペーパーブロー through the grass, fall on the lamp toes of the high shoes of the old man。